悪いキョロちゃんって感じ。あ、かわいいです。こんにちは。こんにちは。聞こえてます？あ、聞こえてます、聞こえてます。大丈夫ですか？あ、よかった、よかった。お願いします。お願いします。なんかね、この間私が自分が好きなもの、ちょっとでもこう興味あるものをめっちゃ熱狂的に好きなゲストさん呼びたいみたいな話をしてて、今日のねテーマをあげたら森之助さんが私それめっちゃ好きですって言ってくれたので、ちょっと今日お呼びしまして、今日のテーマ、これちょっと漢字で書いてあるんですけど、なんと読むかお願いします。はしびろこです。はしびろこね、絶対初見じゃ読めないっていう。はしびろこはなんかそもそも何で知った人ですか？これ相当結構レアな鳥じゃないですか。ね、一時期ネットニュースとかツイッターでハシビロコウのあくびの姿を取り上げてるその写真があって、でそのあくび姿があの絶妙にグロテスクで、で私も「え、何これ、何こいつ」みたいな思って調べたら、口の中からその臓器みたいなのがで、そう、それってそう本当になんか臓器っていうか、あの背骨がこう出てる。え、マジで？そうそう、マジで？と姿で、そう、あの鳥の首って羽毛でこう覆われてるから見えないんですけど、S 字に畳められてるらしいんですね、このグニャーンって。はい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 。そう、それがグワッと口を開けた時に閉まってあるその S 字の首がグッて押し出されて口の中から出てきて、それが臓器に見える。あ、じゃあもう本当になんかその鳥の内部にあるものが口から覗いて見える。見えてるんだ。比喩かなって思ったんだけど、そうじゃないんですね。そう、その背骨が膜を押し付けてバーって押し上げて出てきてるって感じ。うわ、ちょっと聞くだけでグロいですね、すでに。そうそう、本当にグロテスクなんですけど、あの、ハシビロコウ等の本人は悪意してるだけって。え、それでちょっとなんて言うだろう。いろんなその、ハシビロコウの生態とか、いつの間にか沼にハマってましたね。そうなんだ。え、面白いですね。なんかそんなネットニュース1個でそんな引きつけられるとは思いませんでした、当時。そう、大きさが小さいハシビロコウだとだいたい100センチから、小学校6年生ぐらいまでかな、140センチって書いてあったんで、私も調べたんですけど、で、翼をバッて全部広げると3メートルぐらいになるんですよ。そんななるんだ。でーかいです、本当に。え、私もなんだろう、私のね、初めてのハシビロコウはなんか花鳥園みたいなところに行って、はいはい。で、行った時に、そのなんか、本当にその子供の背の高さぐらい、しかも、くちばしが異常にでかくて、こうね、頭でっかちで、見た目的に、なんだろうな、あの、キョロちゃんみたいな。あ、キョロちゃん、確かに。悪いキョロちゃんって感じ。そう、ちょっとね、メッピがね、あ、かわいいです。なんだろう、衝撃をもたらす、あの、生き物ですよね。何これってなりましたよね、対して。信じらんないんですよ、あれがいるのが。いつぐらいに出会ったんです？高校生、高校1年生の時かな。スマホでなんとなく見てたら見つけてって感じですね。じゃあ見つけてから花鳥園に行ったってことですか？そうです、見つけて、で、日本でいるのかなってまず調べて。そうそう、で、で調べたら自分の住んでる県にいたので見に行きました、うん、もうあれ、そのハシビロコウ目当てで行ったんですか？あ、そうです、そうです、ハシビロコウ目当て。すごいですね。え、誰か誘って、家族とか？あ、姉がいるんですけど、その当時は姉と行きましたね。へえ、お姉ちゃんとしては、え、何それって感じじゃないですか？でもそうでした、そうでした。え、何それって全然動かねえじゃんそう、あの動かない鳥として超有名なんですけど。そう、そうなんですよね。そう、狩りの性質から、そのハシビロコウが大好物のハイギョっていう、はい、肺で呼吸する魚がいるんですけど、呼吸をするために水面に一瞬出てくるわけなんですね。で、その一瞬を確実に捉えるため
ってわけで、そう、動かない鳥みたいなんですよ。で、何時間も何時間もその魚が水面に浮かんでくるまで待つそうなんですけどその割には狩りがど下手くそみたいでもう大抵逃がすらしいんですよあ、もうそのために進化したのに逃げちゃうんだね。そうすごい。え、なんかそれ死ぬ確率めっちゃ高そうじゃないですか、野生の場合。そう、そうなんですよ。だからなんか生息数も世界でその5000とか、うん、え、そんな少ないの？そう、なかなかね、そう、珍しい鳥ですね。なんだろうね、不器用ですよね。そう、本当に、ね、不器用なんですよえ、全然関係ないこと話すんですけど、目の色が若い時と大人の時って色が変わるっていう、すごい特殊な体質って言えばいいのか、性質。え、それってなんかみんなそうなんですか？どのハシビロコウも。そうです。みんなそうで、若い時だと黄色、すごい濃い黄色っぽくて、で、だんだん大人につれて、すごい生え立った青い系な目の色になるんですけど、へー、なんか目の色変わるっていう視点で全然見たことなかったから、なかなかそう、面白いですよ、すごい。それもまた魅力ですね。かわいいね、そうやって見てみると。そう、かわいいんですよ。で、意外とね、そう、あのキリって普段はしてるんですけど、真正面で見るとなんかお茶目な顔してて可愛いんですけど、本当に。ちょ、私さ、これ言おうか迷ってた話があるんですけど、ハシビロコウのあの真正面から見たあの、そのちょっと怖い目つきの顔があるじゃないですか。大学院の時のなんか教授、なんか別のゼミの教授がいたんですけど、ハシビロコウの顔にそっくりだった。いると思う。そう、腫れぼったい目になんかちょっと眼光鋭い感じだと、そのハシビロコウっぽく見えるんですよ。かたくなでね。そう。しかも全然なんか喋るとちっとも怖くない人だったんで。ああ、ラップですね。そう。だからハシビロコウを見るとそのなんか教授の顔が浮かんでくるんで、なんか複雑な気持ちもあるんです。ハシビロコウはハシビロコウ可愛いんだけど、ちょっとちらつきますね。教授も可愛いかなみたいな。そう。だから教授見ると逆にそのハシビロコウを思い出すんで。もうエンドレスじゃないですか。そう。これ単体でね、コウノトリっていう字らしいですよ。そう。なんかもう、そう、コウノトリってな、そう。字で、そのハシビロコウの由来になったのも、口、はい、足が、はい、広い、コウノトリ。嘘。そう、ハシビロコウからみたいなんですよ。口、足が、が広い、そう、コウノトリ。すごーい。そう、から、ハシビロコウ、そのハシビロコウ。が由来みたいなんですよ。だから、わぁ、面白いって思って。なんかダジャレみたいですね。本当ですよね。もう、うまくかけてんじゃねえよ、みたいな。そう。で、なんか、海外の方で、そう呼ばれてるのが、はい、確かね、シュービルって言って、靴のくちばし。わぁ、面白い。なんかね、学名だと、別にすごい言いにくかったんですけど、バラエニケプスレックスって言われてるじゃなくて、名前恐竜の名前じゃないですよね。その意味がクジラ頭の王様って意味なんですよ。だからうわ面白いって思って。はあ、おもろいな。なんか、いや、やっぱね、海外はね、センスがある。そう、センスがある。そう。おしゃれ。もうくちばしの広いコウノトリなんか今言ってる暇じゃない。そう、言ってる暇じゃないから。へえ、面白いな。すごい。ハシビロコって、まあ、性格がすごい気難しい感じで、はい、でもな、唯一こう気を許した人っていうか、そう、あのものだけに、でっかいくちばしを肩が垂らして、はい、そっぴりをするんですよ。
お辞儀、ね、鳥がうんうんうん、くちばし鳴らしながらお辞儀する行為が、そのクラッタリングって言って、はいはいはい、これがね、本当に可愛くてこのクラッタリング教えてもらって、ちょっと見たんですけど、なんかネットニュースとかその YouTube とかだと、もうなんか三段銃みたいな、そうそうそう、ババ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 バっていうね、そうそうそう、これ多分動画見てる人、何をまたもうオーバーに言ってと思ってるかもしれないですけど、これ本当にバババババって言いますもんね。そう、本当にそう響くんですよそれがね、すっごい可愛くて、なんかもうきなげーみたいなでも本当なんかちょっと見た目怖いのに、本当にこうやってお辞儀するのめっちゃ可愛いですよねそう、そこの目を本当にギャップなんですよね、だからね。え、最近もあれなんです、見に行ったりとかしてますか？最近は行けてないんですけど、うん、そう、行きてーなー、久しぶりに見たいなーって思ってますね。うん、私が、うんうん、行った時に、その花鳥園、はいはい、にすごいね、イケメンな飼育員さんがいたんですよ。はいはい、そうで、もう今はもしかしたら担当変わっちゃってるかもしれないんですけど、うん、そのハシビロコウがその飼育員さんのこと大好きで普段全然こうズンってして動かないのに、その飼育員さん来ると、うん、もう駆け寄って、うん、くちばしガッチャガチャ鳴らしてお辞儀してみたいなへえ、かわいい。餌やりとあるんですけど、うん、そのショーとして、はいはい、そう、わざと魚を落とすんですよ。揚げた魚を落として拾って、えー、かわいいそうそう、本当にみたいなへえ、なんか、そんな、結構賢いんですか、ハシビロコウって、もしかしてそう、落とすんだ。で、何回もその飼育員さんに拾って、うん、また食べさせて、また落としてみたい、拾ってみたいなで、そのショー終わって、うん、なんか飼育員さんがじゃあねみたいな、うん、じゃあね帰るよみたいな感じで言ってると、うん、めちゃめちゃ寂しそうな顔するかわいいもう帰っちゃうのえ、すごい。そう、で、そのハシビロコウが、うん、メスのハシビロコウで、ほうほう、だから、うわ、女だわ女ね、いやいや、女だわ。へえ。で、それでなんか他の、うん、次、女性の飼育員さん、おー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 、もう近づかないそうそうそう、で、もう羽広げてね、威嚇までするんですよ、極端極端で、その餌やったら、もうその女性の飼育員さん、はい、ごめんなさい、はい、わかりますみたいな感じでさっそうと帰ってくるんですよね。もうそれがもう面白くて面白くてふたばちゃんっていう、うん、名前なんですけど、うん、そのハシビロコウ、マジな女です。へえ。その子、ふたばちゃんがそういう感じなんだろうね、きっとマジで本当に人間ですよし、はい、じゃあ練習タイムはおしまいということで、あ、ドキドキする今日のおさらいということで、ハシビロコウをね、はい、一気に書いていただきます。よし、はい、はい、おやっぱめっちゃ綺麗すげえ、調子だね。この3文字かなり鬼畜ですよ、今までの中でも。本当ですね、よかった、書き切れて。いや、すごいすごい、もう誰よりもハシビロコウ書くの上手いです私しかも、ね、私ハシビロコウに関しては同じように好きっていう人が全然現れなくて、うん、そうなんですよ。そう、だからがっつり喋るのがめっちゃ楽しかったです。本当ですね、ネットっていいわって思いましたいや、そうそう、というわけで今日は森之助さんとハシビロコウについて喋りました。ありがとうございました。ありがとうございました。みんなバイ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 、また来てください。